じゃあ全員からサインももらえたところでさっさと検査を始めよう。バトルシミュレーター、観測用制御卓の準備はすでに完了しているよ。オッケー。まずは被験体のみんなには2チームに分かれてもらう。最初のテストは被験体 A、 被験体 C、 被験体 E で行う。次に被験体 B、 被験体 D、 オルト、バトルシミュレーターに A、C、E の3人を案内して。了解。リトルローズハートさん、アズールアーシェングロットさん、ビルシェアハイトさん、僕の後についてきて。残りの2人はこのままこの部屋で待機を同じやす。僕も席を外すけど、何かあったらドアの横の内線でスタッフにコールして。おい、所長代理さんよ、小腹が空いたら注文できる軽食のメニューくらい置いてねえのか。出た、レオナキングスカーラー。残念だけどそこになければないですね。ったく、検査中に何でも好きなもの食べていいわけないだろ。ジョーコはこれだから。どうしよう。やれやれ、とんだことになりましたね。ああ、まったくだな。所長代理、連行した被検体 F の検査はどうなさいますか？医療班からはまだスリープ状態から覚醒していないとの報告が。被検体 F、 グリム氏か。あのモフモフに関しては不確定要素が多すぎる。使える魔法も他の5人とは比べ物にならないくらいしょぼいし、シミュレーターでテストしてもあまり意味なさそうなんだよな。とりあえずまだ寝かせておいていいよ。意識が戻ったら一応報告くだしゃ。了解。検体 A、C、E、オルトと共にシミュレーションルームに入室。各種レーダー計測準備完了。2100、記録を開始します。ああ、テステス。こちら、オペレーティングルーム。こちらの声聞こえてます？こちらシミュレーションルーム。音声良好。テスト用魔力測定ギア、各被験体に装着完了。ちょっと、あんたたちだけで勝手に話を進めないでくれる？だだっ広い部屋に連れてこられたと思ったら、大きなヘッドセットをかぶせられて何も見えないんだけど、一体僕たちに何をさせるつもりなんだい？まさか同士打ちをさせるつもりじゃないでしょうね。そんなことはさせないよ。今みんなに装着してもらったのは魔導 VR 用のヘッドセットさ。これから君たちには仮想空間で敵とバトルシミュレーションをしてもらう。仮想空間でバトルシミュレーション？ごちゃごちゃ説明するより体験してもらった方が早いな。ボルト、始めて。待ってください、イデアさん。さっき説明書は最後まで読めって言いましたよね。了解。バーチャルエネミーモードスタンバイ。ダイブスタート。